5年ぶりのフルモデルチェンジで登場したオールニューミニ。オリジナルからオリジナルへ、全てが新しくなったミニを岡崎五郎が切る。新車ファイル車の壺、今日はミニ。そうですね、これね、オープニングの映像をご覧になって、はい、あれフルチェンジって今ひょっとして言ったっていうぐらいのね。そうよね、そのぐらいそっくりでしょ。旧型とどこが変わったんだろう、うん、僕ね何回見てもね、うん、まだよくわからないぐらいなんですよ。そのぐらいその先代のね、うん、ミニっていうのは、まあ、逆に言うとずっとずっとこう人気があって、うん、で古くなってなかった。5年間経ってもまだ作れば作っただけ売れるという状況だったんですね。そうね、うん、なんで変えたんだろうかね、うん、今回そこがね、結構ポイントになると思うんだけれども、実はねそのこれだけイメージが先代と同じなのに、ボディの外反っていうのはほぼ 100% 新しくなってる。まあ、ほぼっていうのはルーフパネルだけは先代からこう持ってきてるらしいんですよ。屋根だけ、であとは、まあ、ボディパネル、エンジン、サスペンション、シャシー、全て内装も含めて一から新しく作り直してるそうですね。そこまでして見せる必要があったのかと、逆にね。あのね多分それはね、先代がすごく人気があったから、これを変えたら多分ブーイングが出たでしょ。なるほど、なるほど。なんでまだ5年しか経ってない。だってそうよ、ね、もともと1959年だったオリジナルクラシックのミニっていうのは、まあ、40年以上作ったわけでね、まあ、そういう意味ではこのデザインっていうのはすごく普遍的なんでしょうね。なるほど。あ、でもそのクラシックなミニはね、オースティンとかモーリスとかローバーとか、作るメーカーが変わってんのにずっとデザイン変わんなかったよね。変わんなかった。であれは、やっぱりなんか僕バーバリーの柄のねマフラーみたいな感じでしたね。女子高生にも似合うけれども、白髪のご老人にも似合っちゃうというね、そういうこうやっぱりすごいいろんな幅広い年齢層にすごく似合う車だったし、まあ、今回もそういう感じっての残ってると思いますよ。確かにミニというと女性にも、ね、可愛いと支持されてますからね。そうね、はい、BMW が似合うよね。可愛い女性、可愛い女性に、可愛い女性にじゃあならないといけないですね。まあ、そういった意味もあるよね。今所有は BMW。そうですね。BMW が、製造者として、でミニを生産しているという形になりますね。はい、新しくなったミニ、どんな車なんでしょうか。それでは行きましょう。車の壺スタートです。この番組はご覧の各社の提供でお送りします。なくてはならない部品、キーパーツ。あなたの快適に、あなたの便利に、なくてはならないパーツがあります。自動車分野から情報通信、産業、生活分野まで、その大切なパーツ、それは日発。キーパーツで未来へ弾む日発。TVK では一般職と技術職の社員を募集しています。 TVK ホームページよりご応募ください。締め切りは4月26日。詳しくは TVK ホームページをご覧ください。別にどっかが悪いわけでもないのに、体がだるい、手足がしびれる、むくみが出るという方に、このパニオン。パニオンはこんな症状を一つ一つ取ってくれます。まだまだこれから。 ATP 配合パニオン。それではお二人にミニのツボを発表していただきます。岡崎さんにはモータージャーナリストとしてのツボの発表です。はい、こちら。どこが変わったの。まあ本当に見た感じどこも変わってないように見えるんですけれども、はい、お話を伺うと何から何まで全て新しくしたということなんでね、まあ、その変わった部分が走りの面で一体どういうメリットを生み出しているのかということを中心に今回は僕は検証していきたいと思います。それでは小森屋さんからはユーザー代表としてのツボの発表をお願いします。はい、今回こちらです。どうして変えたのと、はい、文字が右肩上がりになるぐらい上ずってどうして変えたのかなと、はい、未だにね、いや人気が
あるからね、デザインは踏襲したんだということですよ。であるならば、いわゆるちょっと足回りをいじっただの、エンジン変えましただのマイナーチェンジでよかったんじゃないか、うん、それが屋根1枚だけが同じで全部を変えましたなんてしない方が、いやお金もかかるんでしょ、うん、もったいないんじゃないかなって。いやいいんですよ別に、それは BMW さんが出すんですからでもついついそう考えてしまうんでね、どうして変えたのかなと聞いてみたいと思います。お二人のツボが決定したところで、本日のお客様をご紹介します。 BMW 株式会社エンジニアリンググループゼネラルマネージャーの山根健さん、そして広報室製品広報杉本正則さんにお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では早速ですが、ミニの特徴をインポーターの方に伺います。3つのセールスポイントです。杉本さんお願いします。はい、それではミニの3つのセールスポイントをご紹介させていただきたいと思います。まず1つ目はオリジナルからオリジナルへ。ミニはいつの時代もミニ、新しくなってもミニを見間違う人はいません。ニューミニは輝かしい歴史と実績を持った先代ミニの魅力的な要旨を全て備え、それでいてミニにしかできない現代的な解釈が加えられています。一目でミニと分かる外装ながら、屋根以外には全て新設計のボディパネルが使用されており、内装は人間工学に基づき細部まで感触、質感にこだわり、上質感と操作性が大幅に向上されています。走行性能は革新的に進歩、変更されたサスペンションと改良されたシャーシ、新しいステアリングは初代ミニの伝説となったゴーカートのようなフィーリングをこれまで以上に高いレベルに押し上げ、コーナーを一つ曲がっただけでニューミニと実感できます。また新開発の 1.6 リッターアルミニウム合金製4気筒エンジンを採用し、バルブトロニック、直噴ターボなど BMW グループのエンジン開発のノウハウとモータースポーツで培った最高レベルの技術の恩恵を受け、パワーとトルクが向上しました。エンジンは高性能になり、トランスミッションをすべて新開発の独特にしたため低燃費を実現、走りの楽しさはこれまで以上であると同時に経済的でもあります。最後3番目ですが、小さいサイズに最新の安全機能を満載。コンパクトカーだからといって安全性能を犠牲にすることは一切しません。高級車では当たり前でも、コンパクトカーでは省かれがちなさまざまな装備が小さなボディに詰め込まれているのがミニです。クーパー S に標準、クーパーにはオプションで装着可能なダイナミックスタビリティコントロール DSC は車両が危険な状態に陥るのを未然に回避、6つのエアバッグが装備され高い乗員保護性能を誇っています。高効率のエンジンと運転して楽しく、そして乗って安全なミニをお近くのディーラーでぜひお試しください。はい、ありがとうございました。さあ、このミニを五郎さん試乗してますが、はい、まあ、今日スタジオに来てるのはあの VTR にあったのと違って黄色いこうターボのついたクーパー S、はい、そして試乗してるのは、赤い方が、NA 自然吸気エンジンのクーパーということでね、まあ、クーパーの方は120馬力でこっちが170馬力なんですけれども、はい、まあ、当然走りは違うんですけれども、とりあえず試乗してきたのは赤い方、クーパーの方なんで、クーパーをベースに新型ミニの走りの実力チェックしてきました。 VTR ご覧ください。非常にこうコンパクトな車でありながら、どっしりと落ち着きのある走りですね。で、まあ、ボディ剛性も相当高いですし、まあ、この硬い殻にこうがっちりと守られているような、そんな印象が強く漂ってきます。で、まあ、今回乗ってるのが、ミニのクーパーというモデルなんですけれども、まあ、この車、先代と比べると相当乗り心地が良くなったという印象があります。ただ今回試乗しているのはスポーツサスペンション、それから16インチという2つのオプションを組み合わせたモデルなんで、今ちょっとこう段差を乗り越えたりしましたけれども、こう路面の荒れたところでは上下のこうゆすられ感ですね、それが残ってます。で、これまあ、本当にこう初代のミニ、クラシックミニがこういう乗り味だったんですけれども、おそらくそのクラシックミニを昔乗っていた方なんかは懐かしいなと、まあ、ちょっとこう頬が緩むような乗り味だと思うんですけれども、まあ、現代のレベルに
まあ、水準で評価すると、まあ、決して乗り心地のいいものではないなといった気がします。ただですね、これ先代と比べるとやはり相当乗り心地が良くなってまして、まあ、スポーツサスペンションではない通常のノーマルサスペンションの装着したモデルならば、この新しいミニ、非常にこう乗り心地のいい車に仕上がってますね。ただ、ミニらしさ、あの揺すられ感がたまんないんだよねというような人の場合はですね、このスポーツサスペンション、今乗ってる車のようなスポーツサスペンションをオプションとしてチョイスするというのも大いにありなんじゃないかなと思いますね。まあ、今回のミニの最大のトピック、それがエンジンですね。以前はクライスラーと共同開発したというエンジンを積んでいたんですけれども、今回搭載しているのは BMW が開発した非常にこうバルブトロニックというハイテクを組み込んだエンジンですね。で、まあ、あの最高出力なんかはカタログを見比べてみると先代に対してわずか数馬力しか上がっていない。で、まあ、ボディも若干大きくなって重量も上がってるんで、パワーウェイトレシオは先代とほぼ同じなんですね。ただこう乗っててこう回転を上げていった時のスムースさとか、あと本当にトップエンドでのその音であるとか、そういった部分でのこの質感、それからまあ感濃度っていうのかな、そういったこうフィーリング面ではかなりやっぱり良くなってますね。で、何よりも増して燃費も良くなってるということなので、まあこれからの時代その燃費環境というのは非常にこう重要な要素なんで、そこがかなりこう改善されてきたというのは、まあ、朗報なんでしょうね。この新しく搭載してきたトルコン式の6速 AT、非常にこうエンジンの回転数を低く保ってくれます。今100キロで走ってるんですけれども、大体2200回転ぐらいですから、これだったら、まあ、先代が積んでいた CVT と比べても、決してその高速道路での巡航時の騒音であるとか燃費であるとかで引けを取ってないと思いますね。で、街中なんかに行くとやはり先代の CVT だとちょっとその渋滞、寸刻みの渋滞なんかでアクセルをこう若干ラフに扱うとギクシャクした動きが出がちだったんですが、今回、この6速 AT になってそこら辺のそのスムースさ、運転のしやすさっていうのは大幅に向上してます。ただ、まあ、この AT の特徴としては非常にこうダイレクトな印象が強いですね。で、トルコンっていうのは、まあ、流体クラッチなんでいつもこう滑りというのがどうしても生じてしまうんですけれども、それをロックアップクラッチというものを使うことによって直結にするんですね。で、このミニのオートマチックの場合はそのロックアップしている範囲が非常にこう広い、ですからそのアクセルを踏んだら非常にこうダイレクトに、例えばマニュアルに乗っているようなすごくこうダイレクトな加速フィールが味わえる、まあ、これが実現できたのはこのエンジン自体が非常にこう低速トルクが余裕があるということなんでしょうけれども、まあ、いずれにしてもその AT でありながらマニュアルのような運転感覚、ダイレクトな感覚を味わえるというのはとても気持ちがいいと思いますね。ワインディングロードに持ってきてちょっとこう正直驚いてるんですね。本当にこの車こういう道に来ると、生き生きとしてくる。で、まあ、今いろんなこう FF スポーツハッチってありますけれども、多分僕の知る限りではこのミニが今最もこういうところを走って楽しい車なんじゃないかなと思いましたね。で、とにかくそのハンドルが非常にクイックであると。で、今コーナーに入っていきますけれども、このハンドルの切れ角をこう見ると本当にちょっとしか切ってない。でもこの結構きついコーナーをこれで回っていってしまうんですね。
で、まあ、本当にこう日本のワインディングロードっていうのは、きついカーブが連続するような場所多いんですけれども、そういうところでもまずハンドルを90度以上切ることっていうのはないですね。めったにないでしょうね。だいたい45度ぐらいでこう回っていってしまうと。で、まあ、速度を上げていってもその四輪がピタッとこう路面を捉え続けていて、でロールも少ないし、でそこら辺 の、 その身のこなしというのが本当にこうゴーカートのような、ダイレクト感にあふれてるんですね。この6速 AT はマニュアルモードがついてます。でこのハンドルの、スイッチ、まあ、パドルですね、で切り替えられるんですけれども、BMW ってもともとそのレーシングパターンを採用してるんで、前に押してシフトダウンで手前に引いてシフトアップという操作が、まあ、この左右のパドルにもそのまま引き継がれています。でこのエンジンなんですけれども、そうですね、感じとしては回せば回すほどこう気持ちよくなっていくっていうような、まあ、BMW の、エンジンとはちょっとこうやはり趣が違っていて、どちらかというと全域でフラットなトルクを出していくと、そんなような性格付けになってますね。ただ、まあ、結構こう痛快な、音を発しながら、結構鋭く回っていくということで、なかなかこうスポーティーな一面も持ってるんですね。今ゼブラのところを通過したんですけれども、結構ゴツゴツ感はストレートに伝えてくるんですけれども、このミニはとにかくボディがかなりしっかりしてるんで、その強い入力がボディをこうわなわなっと震わせたりビリビリっとさせたりとか、そういったことがなくてこうスッと、一瞬にして収まってしまうと。ですからこの車小さい、まあ、コンパクトカーでファッションアイテムとして の、 この性格も非常にこう強く持ってるんですけれども、同時にさすがやっぱり BMW が作り込んだというだけあって、まあ、ボディ剛性にしろサスペンションの動きにしろ、まあ、プレミアムカー的な要素もしっかりと持ってますよね。まあ、やっぱりこのサイズのボディをしっかり作り込んで、うん、足回りもしっかりして、うん、もう全てを走りに気持ちよく作ってるんですよね。そうですね、BMW が駆け抜ける喜びっていうのがキャッチフレーズじゃないですか。でね、やっぱりこれミニですけれども、BMW のエンジニアリングで作ってますから、そういう車に仕上がってますよね。なるほどね、でここにはターボのクーパー S があるわけですよ、はいはい、これはどうなんですか。まあ、この車170馬力なんで相当やっぱり速いですよ、120馬力のクーパーと比べると。ただね、速いだけじゃなくてあんまりねやんちゃかっていうと実はそうでもなくて、このまあ今んとこ6速のマニュアルしかない、 AT は追加される予定なんですけれども、例えば6速に入れた、で渋滞してブレーキかけて速度を落として落ちてって40キロぐらいになった、そうするとガタガタガタって普通の車って言うじゃないですか、これはねそのままスムースに走っていって、アクセル踏むと40からでもぐっとこう加速していきますね。で高速道路なんか乗ると80キロぐらい出てますから、そうなるともう全然5速とか4速にシフトダウンする必要は全くなくて、追い越しかける時でも6速のまま、だから長距離を楽に走りたいという人にもこのターボは結構おすすめだと思いますよ。なるほどね、それやっぱり軽いからなのか、パワーが下から出てるからなのか、これはねやっぱターボの場合は直噴という新しいテクノロジー使ってるんで、まあ、軽いってこともあるんだけれども、やっぱりエンジンの技術が相当優れてますね。なるほどね、でね、ただねそのパワーが持て余すということも十分ある、そういった場合にやっぱりクーパーとクーパー S、どっちが僕らに楽しいんだろう。そうですね、そこはねすごく僕は迷うところなんだけれども、もし自分で買うんだったら、クーパーかな。なんでかっていうとクーパー S すっごい速いですよ、で高速なんかすごい快適だし、でも街中でねちょっとスポーティーに走ろうとすると、
やっぱりその警察と その問題ってのあるじゃないですか。速度がね、ちょっと出ちゃうか、出ちゃうっていう、そういう意味では制限速度ないでね、はいはいはい、エンジンを回す楽しみ、うんうん、街中なんかでね、うん、そういう意味ではクーパーの方がもうなんかガンガン回して走ってるよ、合法的にね、そういう楽しみを味わえるんで、僕はなんかクーパーの方がちょっといいかなと思いましたね、うんうん、まあ、エンジンもねきっと何十キロか軽いでしょうからね、うん、鼻先も軽いと思いますよ、ね、なるほど、うん、はい、いやしかし楽しそうな車ではありますが、この後ねしっかりと聞いていきましょう。走れるミニバンタイヤ、トランバス、トヨタイヤ。そうだ、変えたんだよなタイヤ。スーッと走れるミニバンタイヤ、トランバス、トヨタイヤ。皆さんご存知ですか、今のテレビ放送が地デジに変わります。お店でテレビや録画機などを選ぶときは、この青いマークを目印にしてくださいね。黄色いシールが貼ってある方は地デジのチューナーが必要になるんです。地デジの準備お願いします。レッツ地デジ。世界中が驚愕した奇跡の白鳥が再び帰ってきた。肉体の限界を超えた驚異のイリュージョン、中国伝統のアクロバットと西洋伝統のバレエが織りなす超絶のコラボレーション、アクロバティック白鳥の湖。まあ、小野さんね、ちょっと僕から聞いててもいいですか。どうぞ。やっぱりほらね、見た目がもうほとんど同じなわけじゃないですか、うん、ね、いや確かに先代よりも走りが良くなった、ね、乗り心地良くなったなんて言ってますけれども、うん、でもだったらわざわざボディまで細かく変えなくてもね、中だけちょっと変えれば良かったんじゃないかという疑問が未だにあるわけですよ。なんでわざわざ同じ形のフルモデルチェンジを作ったわけですか、うん。まず一つはその歩行者保護を考えなければいけないんで、まあ、歩行者保護を考える上でそのボンネットなり前回りのデザイン設計を変えました。それによってあとまあ、一緒にエンジンの見直しもして BMW 製のものを組み込んだということで、うん、まあ、全て見直しをしました。歩行者保護はしなければいけないそういうルールができるわけです。はい。じゃあ今までのものよりもかなりしっかりとこの間を空けてと。そうですね、はい。はもありますし、まあ、5年経過してますので、うん、全てを今の技術レベル、はい、最高のものにしていこうということで見直しを全面的に今屋根以外は行ったということです。なるほど。エンジンも自前にしたかったわけですね。そうですね、はい。その方が何がいいんですか。あと燃費を非常に良くしたいというのもありますし、うん、これからの環境経済性を考えた上で燃費を良くしたいというのもあります。うん、まあ、ヨーロッパで今その燃費規制っていうのが、うん、その規制みたいな法的なものではないんだけれども、はいはいはい、今の時点ではね、うん、ただメーカーごとに平均燃費っていうのを出させられて、悪いところはこう、ね、ペナルティっていう動きももしかしたらこれから出るかもしれない、うん、そうすると BMW って結構大きい車多いじゃないですか。なるほど。でも小さい車、燃費のいい車を入れることによって、うん、BMW 全体のその燃費っていうのがね、良くなるんですよね。そういうことにもなるんだ、うん、そういう意味でもこのミニっていうのはすごく大きく BM にとっては重要な重要ですね、うん、ブランドなんですよね、うん、あともう一点、なんで今、うん、じゃあ5年でなぜ変えたかっていうと、あ、そうね、BM、ミニって作れば作るほどずっと売れてたわけですよ、うんうん、そうでしょう。で要するにもっと生産を増やしたいと、うんうん、それで工場大きくしたんですよね。そうですね、昨年の2月に1ヶ月ほど工場を操業をやめまして、完全にリニューアルという形 で需要が多かったもんですから、うん、それに応えるために改装しました。あ、でどうせだったらその時にもうモデルチェンジもしちゃおうということだったんじゃないですかね。モデルチェンジを少し早めたというのもそのこの要因にあります、うん、でもデザインは変えたくなかったから、はい、似たような形で全部変えてみた。ミニはミニであるべきというデザインで行ってます、うん、なるほどね。じゃあちょっと今度ね、その中身どこが変わったの、うん、そうですね、まあ、どこが変わったのってことで、まずエンジンなんですけれども、うん、はい、エンジンをちょっと見せていただきたいんですけれども、うん、こっちだったね。これ右ハンドルなんだけど左側で開くようになってるんですよね。はい、
で歩行者保護もありますから、このボンネットもきっと ね、影響あるんでしょうね。これでも今回一番変わったのは、これ前のはヘッドライトが一緒にこう持ち上がってましたけど、はい、今回は下に残ったままこう開くようになってますね。はい、何をわざわざそんな面倒くさい形に。なんでこれがヘッドライトがこっちに残るようになったんですか。そうですね、これはやっぱり整備性がこちらの方がいいことと、あのこのフードそのものを軽くできるということで、あのこちらの方に戻したような形ですね。あとはやっぱりあれですか、その歩行者保護っていうと、ここに若干厚みを持たせて、このエンジンの硬い部分との隙間を大きくするということですか。はい、あの人が当たってもあの十分に変形するだけの空間を与えてやったということですね。あれ、そうすると今こう締めるとちょっとこうボンネットがふっくらとしたような感じがするけど、それは歩行者保護、ね、先代に比べると若干ボンネットの位置は高くはなっていると思います。はあはあはあ、なるほど。でこのエンジン、まあ、あのミニと書いてありますけれども、実際はまあ BMW のエンジニアの方がドイツでこれ設計されているということですか。はい、そうです。あで今回これあのクーパー S ターボなんですけれども、クーパー この NA 自然吸気のエンジンとは何か全く違うエンジンになっているんですか。はい、あの NA の場合にはあのバルブトロニックという方式で、あの吸気をあのバルブのリフトをあの自由に変えることによって、うん、あのコントロールするということで、特に燃費を良くしてレスポンスも良くしたんですけれども、ターボの場合にはあのバルブトロニックは使わないんですけれども、ダブルバノス、あの可変のバルブタイミングと直噴、うん、そしてあの今までスーパーチャージャーだったところをツインスクロールのターボチャージャーにしたということが大きく変わっています。で今回これが、まあ、まだ日本ではあのそろそろですかね、出てくるプジョーの207にもこう BMW としてはこのエンジンを供給するという形になっているんですけれど、開発はどちらがされたんですか。開発の主体は BMW で、あの実は作るところがあの BMW 用はイギリスの BMW の工場、でプジョー用はあのフランスのプジョーの工場で作られていまして、あの供給という意味ではあのそれぞれが独自の供給をしています。まあ、でもやっぱりこのエンジンを、ね、違うメーカーで供与する時代っていうのがとうとう来たんだなと。まあ、BMW だったら多分エンジン命みたいなところがあるんで、他には渡さないのかもしれないですけどね。なるほどね。まあ、しかしそういう中が変わった。そして内装、これはどうなんですか。これは前とは、いや全て新設計です。あの色、材質、デザイン全く新しい設計になります。まあ、センターに大きなメーター、まあ、前よりも大きくなりましたけど、にあるというのは結構アイコンとしてはこれミニらしい部分ですよね。そうですね、あの初代のクラシックミニもセンターメーターがやはりそのアイコンになってましたので、先代も今回もで、今回はさらにそのメーターパネルを大きくしてます。でもね、これ僕座って感じたのが、足元が前より広くなったのっていうのは、このセンターコンソールが若干細くなりましたよね。あ、なるほどね。でちょっとその足元がゆったりしたなというのと、あとはここにこうボディと同じ色のこの内装材を、おしゃれだね。これはオプションですか。6色あるんですけども、標準ですとダークグレーなんですけども、いろいろこのボディと同じようなものが6色選べるようにオプションになってます。オプションというと、このクロームのリングとか、これ辺もオプションなんですね。そうですね、こちらの車はそのカラートリムと、あとクロームラインがオプションになってます。おいくらになるんですか。それは26,000円ですね。結構でもいろんなオプションがこうね、楽しめて、まあ、デザイン、もともと外装のデザイン自体もおしゃれだからね。これちょっと乗ってみれば。はい、ね、あ、これ後ろにも乗ってみようかな、五郎さん。これあれ、ね、4人乗りだからね。じゃあ、あ、スポイトですか、こういうおしゃれな車に乗るのは。いいですね。そして後ろには私がこう収まるわけですよ。あ、意外と後ろも乗れますね。ちっちゃいかなと思ったけど、そんなことない。まあ、大人がしっかり4人乗れるサイズになってますので、まあ長距離でも疲れなく4人で楽しんでいけるかな。何時間ぐらいこれあの乗っても大丈夫そうですか。あの例えばあの都内を5時間ぐらいこうずっと乗ってて、どのぐらい疲れないかなんていう試験もやって。あ、そうなんですか。でも疲れなそうですよね、これはね。これね、でもこれ先代と比べてリアっていうのはちょっと広くなったりしてるんですか。はい、主にシートの衣装の変更であるとか、まあ、そういうところになりますけれども、あの実際のスペースは大きくなっています。へえ。いや、あの意外とね、しっかりと座り心地いいですよ、はい、これね、例えば中村さんなんかもこれがマニュアルじゃなかったらねと。これマニュアルなんですか。いや、ここにこれがマニュアルじゃないか。ああ、本当だ。どう考えてる。
まあ、今の一応クーパーで今マニュアルとオートマ、それからクーパー S も今こちらはマニュアルですけども、オートマも間もなく入ってきますので。間もなく入ってくるんですって。よかった。じゃあ私も乗ることができるんですね。はい、大丈夫です。 AT 限定でも。でも何もターボじゃなくてもいいからね、今でも乗れると思うよ。ここにいろいろとスイッチがあって、このスイッチも可愛いですね。そうですね、まあ聴いてる音楽に合わせたり、はい、その走ってる雰囲気に合わせて、まあ、オレンジ色から青に、まあ、約5色ぐらい。え、色が変わるんですか？色が変わるんですか？ドアを閉めない。はい、でそちらをライトをつけていただければ、お、それをですね、引いていただければ今ずっと引いていただくとどんどん色が変わっていきますので。それ逆に押してみて、押してみて。今青だけど、本当だ、押していくとほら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 、あら、色が変わってますね。あと横のピラーのところも変わってますんで、まあ、夜間走ってますと結構室内の雰囲気が、今度引いてみて、引いてみて、オレンジ色に押したり引いたりすると、あ、なるほど、いろいろ楽しめるんだね。これでもどういう風に使うんですか？うん、ムーディーにしたり、ムーディーにしたり聞いてる聞いてる音楽なり、走ってる雰囲気で、なるほどね。さあ、あと後ろのね、トランク周りこう見ていくと、さすがにね、コンパクトだから、まあそんなにね、いっぱい詰めるっていうトランクじゃないですよね。うん、ただやっぱりこのモデルチェンジの時ってね、うん、前のもこう、まあこんなもんだったんですけれども、うん、必ずそのもっと積みたいっていう要望っていうのが出てくると思うんですよね。でそれに対して割と今回は突っぱねたみたいな形ですよね。まあ、お客さんとしては居住スペースは広く、荷物はいっぱい詰めて、で小さい車っていうのもあるんですけど、うん、やっぱどこで、そのトランクスペースを決めるかっていうのもあるんで、そう、ミニが大きくなっちゃったらミニじゃないんで ね、僕は今回これ正解だと思うんですけれども、うん、こういうなんかすごく実用性は、うん、ね、まあ、多分軽自動車並みですよね、これね。まあそうなんね。でそれが、うん、でもで2ドアでしょ、うん、この車が日本で売れてるっていうのはすごく珍しいよね。確かにそうだね、うん、売れない2ドア売れない、8ボック売れないっていうのは、まあ日本のマーケットのね、特徴だと思います。その中でこう高い人気っていうのはやっぱりデザインですかね。まあ、デザインもあると思うし、そのゴーカートフィーリングであるとか、いろいろなその10万通りぐらいそのオプションを含めるとバリエーションがあるんで、まあほとんど並んでるミニが違うというような仕様にできたりとか、そういう選ぶ楽しさ、乗る楽しさもあると思うんですよね。楽しさの幅がね、みんないろいろ遊べるっていうのは喜べるようなことになってきたんだね、うん、日本でも ね、はい、さあではここで一旦 GM です。その本を開くと始まるハウジングストーリー。ここにあるのは理想の暮らしを叶えるさまざまな家。あなたのすぐ近くに家づくりの物語が広がっています。さあ、その1ページを開いてみませんか。夢を形にする総合住宅展示場 DVK ハウジング。オンデコザ府中特別公演、心の奥に響く技の数々、魂にこだまする和の神髄。前売り券はただいま好評発売中。 DVK では契約アナウンサーを募集します。年齢30歳未満で民放での局アナ経験が2年以上ある方が対象です。応募の締め切りは4月27日。詳しくは DVK ホームページで。おいしいね。っていうか、なんかいいことないかな。待ってるだけじゃ何も変わらんのじゃ。人生は先手必勝、シャキッと旋回。はい、そう、早く申し込むと安くなるアメホの自動車保険。電話で見積もり、フリーダイヤル 8464-42。 電話、それ。クレツボナビのコーナーです。今回は私からの質問なんですけれども、はい、うん、最近車の勉強をするために雑誌や資料などを見ているんですが、分からない車用語って結構あって、うん、その中の一つなんですけれども、うん、ステアリングがアンダーとかオーバーという表現が出てきますが、これってどういったことなんでしょうか？確かにね、それ書いてある雑誌ありますね。僕はもう10年以上その言葉使ったことないんだけれども、ちょっとこれ裏の
このボードを使って説明したいと思うんですけれども、はい、あのざっくりと説明しますね、はい、あの工学の授業じゃないんでちょっと違うっていうツッコミはやめてほしいんですけれども、はい、まあ普通車ってこうカーブを曲がっていくときにハンドル切ればこの道に沿って曲がっていくわけですよね。そうですね。じゃあその状態ハンドルを同じ状態にしてもっと速度を上げたときにどうなるか。で速度を上げていくとどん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 表に膨らんでいっちゃう。これがアンダーステアの状態ですね、うんうんうん、で逆にオーバーステアというものはここでハンドル一定にして速度を上げて走った場合どんどん上げていった時に内側に切れ込んでいっちゃうんですね、うん、こういう感じですね、はい、でこれがまあいわゆるアンダーステアとオーバーステア、まあ、これニュートラルステアっていうのがあるんですけれども、で、まあ、世の中の車っていうのはもう市販車は 100% こっちアンダーステアですね。でアンダーステアというと自動車雑誌的には良くないみたいなニュアンスで書かれていることはあるんですけれども、実は車は全てアンダーステアです。というのはやっぱりこの内側に巻き込んじゃうスピンしちゃうようなものっていうのは危ないんですよ、はい、怖いですね、なのでもう車はアンダーステアに仕上げておくのが基本で、じゃあコーナー曲がっていってスピード出しすぎてちょっとアンダー出た表に膨らんでちゃったどうするかっていうと、ちょっとここでアクセルを戻してやるんですね。戻してやると速度が落ちてまた元のこうラインに戻れると。スピードの問題でもあったということですね。スピード出しすぎた時にこれは起こる状況で、普通のタイヤのグリップの限界内で走っていればアンダーもオーバーもなくてハンドルを切れば切っただけ車は曲がりますね。じゃあそれはもう10年間そういう表現を使ってないっていうのは今の車は基本的にそうなのが常識だと。そうですね。ということですね。でもよく言うじゃない、なんかショップでね、あのダンパーを変えたらすごくアンダーが収まったとか、ありますね、タイヤ変えたらとかね。なんかね、あれは何、あれはね、あのほぼ勘違いですね。勘違いですか。あの例えばアンダーだと思っても、そこでもうちょっとハンドルを切り足していったら、もう普通に戻る、あのライン戻るんだったらそれはアンダーじゃないですよ。あら、あのハンドルを切る量が少なかっただけの話でね、まあ、腕アンダーとも言うんですけれども、ね、腕アンダーだ、だからそれはドライバーの問題なんで車がアンダーというわけではないということですね。なるほど、はい、勉強になりました。皆さんからの疑問質問もお待ちしています。くるつぼナビのコーナーでした。では番組からのプレゼントです。ご覧の自動車専門誌11紙の中からご希望の雑誌を抽選で110人の方に無料でお送りします。続いてのプレゼントです。 BMW よりミニクーパーのミニチュアカーを10人の方にプレゼントします。お申し込みの方法は郵便はがきにご希望の雑誌名またはミニクーパーのミニチュアカーとお書きの上、住所、氏名、電話番号、そして番組に対するご意見ご希望を書き添いの上、ご覧の宛先までお送りください。インターネットでも受け付けています。 TVK のホームページまたは携帯公式サイトにアクセスしてください。なお当選者の発表は商品の発送をもって返させていただきます。車に関する質問や壺に選定してほしい項目がありましたらどうぞお送りください。皆さんからの E メールそしておはがきをお待ちしています、まあ、今回どこが変わったの、はい、ということだったんですけれどもね、もう結構走り味が変わった、よりもう山道は楽しめるようになったし、はいはい、燃費も良くなって、で、まあ、乗り心地も良くなったと、かなり良くなってますよね、でもまあどこが変わったのって僕はあんまり目くじらを立てる必要はないと思っていて、このミニという車がね、もうちょっとずつちょっとずつ将来にわたって多分進化していくんだろうと、それのまあ第一ステップがこれであって、ミニのその魅力の本質っていう部分では僕はもう変わってないというのが結論ですね、とりあえずは。そして小森屋さんの壺はどうして変えたの、ということだったんですけれども、まあ、先ほどお話の中で出てきたね、その供給不足に対応するために工場を、ね、新しくしたと、でそれによって変わっていったというのはね、やっぱり一番分かりやすいし納得なんですね、でそのために今度はじゃあざっくりと歩行者保護もできた、エンジンも自分のところに入れられた、ね、であるならばですよ、供給を今までも足りなかったミニはだから待ってる人がいっぱいいた、で今のお話では10万色の中から10万種類の組み合わせの中から色とかホイールとかいろんなものを選べるようになった、こんなことをやってもすぐポンと納車される、そのぐらいの供給量が増えたんでしょうか。まあすぐにはやはり世界中にミニを待ってる方がいらっしゃるんで、ディーラーさんでも、もうご希望の車もある場合もありますし、まあ、どうしてもご希望その10万通りありますから、すぐに選べない場合は若干お待ちいただく場合もありますけども、まあ、これから今2つのモデルですけど、もう1つミニワンというのはもうしばらくすれば入っていきますから、より選択肢は広がってくると思います。なるほど。ちなみにその、ね、10万種類の中からよ、お気に入りの1台ってこうオーダーすると何ヶ月ぐらいで来るんですか。
オーダーするから今から作るんだもんね、それはね。そうですね、まあ、それはディーラーさんによってですけども、まあ、生産枠によって、まあ、すぐ来たり、まあ、3、4ヶ月待っていただいたり。ただ船で運ぶんで2ヶ月ぐらいは絶対かかりますよね。そうですね、はい、うん、あそうか。でも2ヶ月でも楽しいんじゃない、ね、10万分の1の確率で作りたいですね、自分の車を。あ、そうだよね、うん、オリジナルミニ。意外と他の人が選ばないものを、はい、ね、逆にね、そう、逆にどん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 選んでいったら、うん、できるんじゃない、もう、ね、誰も乗ってないのが自分だけのミニ、うん、たった1台の自分だけのミニっていうのを作り上げられますよね、10万台だったらね。なるほどね、うん、楽しみですよね。そういうのさ、こうコンピューターでね、チコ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 やってるとさ、すぐ2時間とか3時間とかカチャカチャ、でもそれが楽しいんだよね、うん、それが魅力の一つですね。まあ、そういった意味でね、いろんな楽しみをまた教えてくれるかもしれませんね。ではまた来週。24です。今年定年になるんですが、今会社で入っている自動車保険から切り替えようと思って。お客様のようにご定年を機に自動車保険を見直すという方結構いらっしゃいますよ。損保24では、初めてお電話をいただいた時からお客様へのサポートが始まっています。どんなご質問にもダイレクトアドバイザーが丁寧に分かりやすくお答えします。ところで、万一の事故やトラブルの時、サポートは大丈夫ですか？損保24では、日本興和損保の全国ネットワークと連携して事故対応を行います。また、すべてのご契約車両にロードサービスもついています。そうですか。じゃあ、見積もりをお願いできますか？はい。自動車保険の更新がそろそろという方は、0120-999-646 へ。お電話ください。電話ピポポポ損保24。Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, 骨髄バンクにドナー登録を。公共広告機構です。ご覧の各社の提供でお送りしました。